はい、有次の三徳包丁です。結構サビサビですけども、赤サビが浮いてるわけではないんで、まあ全然問題ないかな。あのこの黒サビついたまま使う人も結構いますし、あのオピネルのナイフなんかわざわざ黒サビをつける加工とかそんなんがあるぐらいですから、まあ問題のないサビです。赤サビはちょっと増えていくからあれなんですけど、ただ僕が飛ぶとですね、これは、サビが全部消えてしまいますんで、そこはご了承いただきたいと。それで、切れ味は、まあこれで切れないんで普通ですね、普通に切れない、すごく悪いわけではない、欠けてるわけではない。まあ、ステンレスだったらあの錆びてるように見えないんでどうってことない感じですけども、鋼なんで、すげー真っ黒っていう感じがします。それだけですね。じゃあ研いでいきましょう。研いでいく方針ですけれども、これも、横側面研いだことが多分ないと思いますんで、がっつり厚みを抜いて、それから刃付けをしていくいつもの研ぎ方です。研ぎ研ぎ流のいつもの研ぎ方。それではGC220 番から研いでいきます。厚み抜くって分かってたら、あのイメージとしてはこうベタッとつけてですね、もうとにかくベタッとつけて、どっちかっていうとこっち側を削る感じ、こっち側を削る感じで砥石に当ててもですね、こんな感じの研ぎ跡になります。あとは、当ててみてね、砥石に当ててみてどんな感じの面の削れ方かな、肉のつき方かなっていうのを、研ぎながら見て、で、もうすっごいここがこんもり肉がついてるようだったらしつこくこれを落としていくしですね、これぐらい当たってくれてれば、もうちょい研いだら刃先の方当てていってもいいかなとかですね、そんなことを考えながら研いでいきます。で、刃の方はまだ当ててないですけれども、肉置きの感じを見るために裏も当てていきます。裏も同じようにペタッと寝かせて当てていきます。裏こんな感じです。表がこんな感じ、破線際がですね全然当たってなくて、で裏はね割と全面綺麗に当たってますけども、線ギリギリのところはまだ当たってないところあるんですけれども、結構つるんと真っ平らに当たる。で、両刃包丁はねこういう感じのが多いです。あの表に結構こう極端に言うとねこういう膨らみがついてて、裏が割と真っ平らっていう両刃包丁は多いです。両刃言うてもあのやや片刃気味なんですね。はい、表の方もちょっと破線際の方にやや傾けて攻めていってます。だいたい側面全体が当たったんで、今度は220番荒徳に変えて、破線際の方を重い、この辺を薄くしていって、刃が出るまでこの辺の厚みを薄くしていくと、そんな研ぎ方です。はい、研ぎ完了です。欠けは残ってないよね。
じゃあ400万いきます。ということで完成です。完成完成てってれテカテカになりました。結構削ったんで抜けもだいぶ良くなってると思います。おしまい。